カーが変身。働く乗り物と合体。今日はパトカーと働く乗り物が合体してすごい変身をするよ。パトカーと何を合体させようかな。新幹線。合体。合体成功。すっげー。スピードチェイサー。風のように速くどこへでも駆けつけるよ。次は何と合体させようかな。スペースシャトル。合体。合体成功。すっげー。スペースパトロール。宇宙まで守る頼れる警察シャトル。次は何と合体させようかな。蒸気機関車。合体。合体成功。おお。チームガーディアン。力強く街を走る歴史あるパトカー。次は何と合体させようかな。ゴミ収集車。合体。合体成功。ワクワクするね。グリーンポリス。街をきれいにしながらみんなを守るよ。おお。次は何と合体させようかな。飛行機。合体。合体成功。すっげー。スカイガーディアン。空の上から街をも守る頼りになるパトカー。次は何と合体させようかな。今回はここでおしまい。これからもっと合体させるよ。続きを今度出すから見てね。これから楽しい動画を増やすよ。チャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いします。楽しんでもらえたかな？こんなところまで見てくれてありがとう。またね。バイバイ。